今日の上野動物園。ほら、トラだ。見えたいちゃん。なんか小さいな。トラいる。赤ちゃんだね。生まれたばかり。あら。こいつら草も食う。食わないと思う。遊んでるだけだ。遊んでるだけ。いや、生まれたばっかりかな。子供あれじゃね。可愛い。いや違う、去年の4月に生まれてる。4月に生まれて、親は写真撮りますよ。せーの、チーズ、ポーズ、ポーズしてください。ポーズちょっと無理だ。無理じゃないですよ。だ。遊ぶのがいない。おー、痛い痛い痛い。いるね。そうか。あ、いるいる。尻尾尻尾。ちっちゃい。いいよ。取らないの？さっき撮ったの。あ、ちっちゃかった。